さあこんにちは、カワクです。さあ本日ねランキングバトルやっていきましょう。まずはアバターカード使います。でセルゼノで、国炎国でハーツからの強者領域のご飯ゼノで、おたけびの悟空で最後ゴジタ GT 使ってきます。これ1個前の動画で挙げたジュンさんと対戦したデッキですね。まあ、最終的にはゴジタ GT でぶっかますと、デッキですね。アプリは2でいきます。さあ今回は、アバター使ってきます。セルゼノと悟空悟空で守って、アバターは、腎臓パワー吸えるんでね。で3ラウンド先行取って決めに行くと、だからアプリが相手が3だったらダメ、あとフリーザーがいたら厳しいかな。それ以外だったらゴジタ GT でまくれると思うんですね。 1,2 ラウンド5000以下だったらパワーガード3倍3倍になってくるん で最終ラウンドは戦闘力がさらに4倍なんで10万ちょっとぐらい出るんじゃないかなと思います。計算忘れました。ジュンさんの方の動画で計算してると思います。 OK 離脱してくるけどセルズネいるんで OK あれ極炎ザマスだな。 HP2 万1000アプリは1と、時の海王神が何か分かんないけど、うんでブロックバースとかアルミがあって OK。 うまく3フェイク極炎を3じゃなければいける。 OK。それでは一番出しでいけますね。あ、戦闘力2倍か、だからレンマっすね。 OK 極炎を3か2どっちで相手守るかによって決め方変えましょう。アプリも2なんでね、2ラウンドも先行取れるんで、まあザマス出してきたと OK いいでしょう。 OK気力ダメージを受けないにしたっけ、してねえかで、アバターなしか、中古銃防ぎはなんとかなるな。なんかあった、ロックオンかブロックバスターね。 OK OK。ああクラチェーンとかだと食らっちゃうか、まあいいです。だから1000、2000やべえな、ちょっとどっか頑張らないとやべえな。5000以上食らっちゃう。あでも1000、2000、3000、4000いくらしか食らわない。ゴッドベッドあるからダメだ、どっかしていかないと。5000以上食らっちゃう。考えたの、まあしゃあない、さあ行きましょう。OK 一回防ぎゃなんとかなんない。1000なんだ。それでもじゃあここも頑張んないとまずい。さあ行きましょう。やべえな、1000、2000、2900か今。やべえ3900。あー僕へ打ってくれれば3まで引っ張るけど相手だよりさあ行きましょう。まあしゃあないですね。打たなくてもゴジタ GT 発動、どっちでもいいのか、打っても打たなくてもゴッドメテオ打つね。 OK あーゴッドメテオ食らいますね。 OK まあゴジータ発動させなきゃ逆に相手分かんないからいいかな。 OK
まあいいでしょう。オッケー。巨大化します。相手クラチェン中五時の時空転送はできないから、オッケー、パワー吸えるのでかいよ。オッケー。これでどうだ。オッケー。ここで5000以下大事。オッケーオッケー。さあ行きましょう。極限効いてるんでほぼ食らわない予定。さあチャージは負けないように頑張る。エリート入ったかまあしゃあないですね。最速か。最速ではなかったですね。あれ、身勝手じゃねえ。あのアニバ悟空だっけ、レンマ悟空、記憶回復しないけど次どうすんだろうな。ここで決めらんなかったら勝ちだな。 OK、エリート行きまくるな。さあ行きましょう。 OK、 色、まあここ負けましょうか。 OK、敵の海王神わかんないな。もしかしてこいつあれか、倍増向こうのやつかの可能性はあるな。これは勝っておきたいな。キーソードじゃないか。オッケー。あ、キーソードだな。さっきそうっすね。キーソードですね。これはブロリー。まあ、ヒルエネそんななかったんで大丈夫っすね。OK。じゃあそれ以外はそんな食らわないです。まあ、スーパーエナジーもそんな食らわないですね。オッケー。あ、やっぱキーソードだから、どっちだろうな。サポーターにすると戦闘力上がりやすかな。なぜか極限国ラッキー。次のラウンドなんでね。さあ行きましょう。オッケー。ワンアビリティで1000は食らうんだな。1000以下ってあんまないね。まあいいでしょう。さあ行きましょう。ここ極限効いてるんで、ほぼチャージか、あ、一応チャージ頑張るか。 OK、 さあ行きましょう。
一応ポルーンが欲しいな。でもそのためには勝たなきゃいけないから全部。あ、ダメだね、この時点でダメだ。つうことはノーチャージしてもいいかなレベルですね。オッケー、セレゼノは勝ちたい、気絶できるんで。あと極限確かセレ巨大化関係なかったような気がする。さあ行きましょう。あ、最速じゃねえのかな、最速化だと思ってた。 OK、 あ、やっぱそうですね、極限かけないですね、巨大化は。流剣やらないです。これは、やりまーす。で、ゴジータ GT で集合時入っていくと。 OKOK、 強いね。ダブルやりまーす。多分2ラウンドも5000受けちゃったから、パワーガードは上がんないかな、戦闘力も。強いですね、やっぱ上がんないですね。 OK、 ああそうですね、で4倍だけ出ちゃいますね。だとしてもゴリタ GT で戦闘力だいぶ上がると思うんでね。あとは弾が威力ダメージじゃなきゃいい。OK、 なかなかゴリタ GT 発動条件難しいですけど、まあ最近ねダメージ与えてくるあのカードすごく多いんでね。ただ戦闘力は3万出るんだよ。それだけでも全然違いますね。まあフリーザほどじゃないですし、まあ、そんな錬磨ほどでもないですけど、低レートでこれだけ、ね、出せれば最高なんでね。ということで、3ラウンドエンペラタイム入りましょう。まあ相手の方が気絶させてくるとは思っ、おたけび悟空だとは思ってないはずなんで。 OK、 古いカードもねこういう奇策で使うとめっちゃ楽しいですね。決まると楽しいですね。ただ気絶しないのが2枚いるけど、ハーツのアビリティであの気絶してるやつに行くはずなんで。さあ行きましょう。 OK、OK、 さあ行きましょう。さあ河北流デスコンボ行きます。まずエリート、あ、ヒーローエリートで決まっちゃうか。ジュンさんとの時はこの前あの下げたんで1枚だからヒーローが先だったんですけど、別にここでも決まるかな。あ、決まらなそうですね。オッケー、オッケー。さあまた気絶に行くと思います。オッケー、さあ行きましょう。ではヒーロー連携オーバーキルで、仕留めましょうか。んー、ちょっとチャージがやっぱり最近見にくいのはちょっとご了承ください。オッケー、もっと本気でやってくれ。まあ、平日のマピドなんでね、結構強いカードを持ってる方、強者の方いらっしゃるんですけど、なかなかこういうのもねいいですね。ゴジタ GT、バレない可能性が高いです。こう1ラウンド2ラウンドに戦闘力じゃね、攻撃5000以上食らうと何のゴジタ GT かわからないんで。 OK、さあということで、最後までご視聴ありがとうございました。気絶にドン、楽しいです。河北でした。